会館用に作っていただいたものです。電気と圧縮空気で動くようになっているんです。今あります古川祭りの野菜は9台で、そのうちの1台が福禄寿の人形で、もう1台あちらに花籠を持つからくり人形って 2台からくり人形あるんですね。で真ん中の三馬村の人形、今から100年前の古川大火で屋台をなくしまして、人形だけ残っているので、それをモデルにして作っていただいたものですね。ああ。Oh, put the mask. Wow. So cool. Right. So cool.